聞いて楽しむ栗原はるみ、いろいろとお話を伺ってきましたが、そろそろお別れの回となります、はい、栗原さん今日はありがとうございました。ありがとうございました。すごい楽しかったです。めちゃくちゃ私楽しかったです本当に栗原さんってなんていうかいろんなお話があって何を聞いても面白い。あ、本当ですか。なんていうか考え方とか、あ、ありがとうございます。アプローチとかお持ちの方なと改めて、ありがとうございます。長らく人気でいらっしゃるのを納得っていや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 、とっても思いました。ありがとうございます。で、栗原さんは今回初めてのこういう音声での収録のね、はい、こういうコンテンツ作りをされるということで、本当ご一緒させていただいて光栄なんですけど、収録をしてみてのいかがですか、感想は。いや、楽しくできました、はい、ありがとうございます。あなたのおかげですよ。ありがとうございます。楽しかったです、はい、いつもはこういうその紙と文字とっていう言葉の世界でいて、はい、何かその音声でやると、あ、こうなんだなとか、この違いや良さみたいなのありますね。思うとこありました。やっぱり強弱がつくので。あ、そう、ね、わーとか嬉しいとか、それ伝わらないですよ、なかなかね。楽しいですって書くことになっちゃうからね。しかできない。そういうのも両方なんですね、やっぱりね。そうなんですよ ね、両方あるとやっぱり人生楽しいというか ね。で、この栗原はるみ、はい、パーソナルマガジンはもちろん来年も続いていく、2023年も続いていくということですけども、もう少しずつ準備を始めてらっしゃるということで、今後どんな特集をしていきたいなんていうアイデア、一つ二つ伺わせていただくと、はい、今ね、実は京都を特集していて。京都、はい、京都は何度もね旅したんですけど、京都の本を作るのが私の夢になってですね、今少しずつ始まってるんですよ。で、まあ来年もしきちんとできたら本も出してみたいなとか。それは栗原はるみとは別に、はい、ええ、はい、おお、もうでもきっと栗原はるみにもそのエッセンスが特集として入ってきますね。それとやっぱり一人ご飯っていうのが、一人で楽しい人の一人ご飯と悲しい一人ご飯違うんですよね、全く。で、私今はまだ夫と一緒に食べた場所で食べられないんですよ。あ、そうですか。そう、それで一人ご飯がどうしても作れなくて、なんか腹立たしくなるんですよ、なんか悲しすぎて。だけどもうそういうこと言いたくないので、自分の一人ご飯を本を使って元気になってみようかなと。なるほど、はい、それも作って、はい、その本が一冊終わった時に元気になっていたいなっていうふうに思っていて、ちょっと始めようかなと思ってますよね。素敵です。逆ですよね、だからね。いや、でも栗原さんは改めてその自分の開拓者ですね、運命や道をこう開拓するというか、降ってくるのを待つとかそうなるのを待つんじゃなくて、こう意思を持って動いてみて変化を呼ぶ方なんだなと。あ、本当ですか。来年も楽しみですし、またご一緒させていく、ぜひまた、はいはい、またぜひ、ことを楽しみにしております。ありがとうございました。最後にお知らせです。12月1日発売、雑誌栗原はるみ3号は全国の書店、ネットで好評発売中です。ぜひ手に取ってみてください。聞いて楽しむ栗原はるみ、お送りしたのはフリーアナウンサーの住吉美希と栗原はるみでした。皆さんどうぞ新しい本を手に取って楽しんでくださいね。さようなら。